一度降りたことあるよね、アウトレット行くの。イベントでしょ。何のイベントだったっけ？サマーキャンかな。そう、そのキャンだと。あれ、なんかコーラが落ちてる。入道雲だらけ。困っちゃったなこれ。一般道になるかな。ほら出口ないんだよこの地図、そうだよね。このナビ